川さん、キョウスケ、レイ、はい、ありがとうございます。さあ、これにて僕たち創作太鼓集団し1回目の演舞終了させていただきます。あら、ああごめんね、言うの忘れてた。僕たち創作太鼓集団し、ほぼ毎週日曜日ね、こうやって歩行者天国でストリートパフォーマンスとして演舞をお届けしているんですが、僕たちのパフォーマンスを見てくださるお客様、大体の皆様ノリがいいんですね。で、普段これで僕がこれにて演舞終了させていただきますと言いますと、で、普段だったらなるんですよ、普段だったら。そっか、今日のお客様そういう感じらしい。帰ろう、テッシュテッシュ。感じね、もうお客様、アンコール踊ってもいいですか、本当に。はい、大丈夫です、大丈夫、大丈夫です。お客様がダメって言っても勝手に踊るので、皆さん勝手に帰るなりしてください。はい、それでは、お祝いサビオっていう曲をお届けしたいなと思っていますが、沖縄でお祝い事で言いますと、カチャーシーという踊り存在いたします。見たことあるよ、やったことあるよって方いらっしゃいますか。はい、少な、マジか、カチャーシーって世界共通じゃないんだね。違う、あ、本当に、大丈夫です、皆様、せっかくなので、ここで覚えて、ぜひ持って帰って、皆様に教えてください。このカチャーシー、踊りがあります、簡単です、皆さん、ついてきてください。はい、皆さん、強制参加です、両手万歳お願いします。はい、それではいきますよ、男性の方は両手をグー。女性の方はパー、よろしいでしょうか。はい、男性陣、はい、男性陣グー。はい、女性メンバーパー。はい、これ大体ね、一人ぐらい逆のことやったりチョキやったりする人がいます。完全に無視しますのでね、ぜひ皆さん真剣についてきてください。はい、それではいきます。イメージで皆様から見て、右に窓を開ける、手首を返して閉める、手首を返して開ける、手首を返して締める。はい、1、2、3、4、5、6、7、8と、これだけなんですよ。ただこのカチャーシー意味がございます。カチャーシー、カチャース、沖縄の方言でかき混ぜるという意味がございます。はい、幸せな空気をかき混ぜてみんなで共有しましょうという意味がございます。とてもいい踊りでしょ。ぜひ皆様覚えて帰ってください。さあ、一分少々で結束です。僕が最後万歳お願いしますと言いますと、先ほどのカチャーシーついてきていただければなと思っております。ぜひお願いいたします。さあ、メンバーさん、改めまして、気をつけ、
レイク。はい、ありがとうございます。さあ、ここで皆様に僕たちから重大な